どうもこんにちは。ものづくり太郎チャンネルのものづくり太郎でございます。本日はですね、ラピダスという半導体メーカーが設立されました。言い方変えると IBM 含めて負け組連合。正直、プラスになるかマイナスになるかっていうと、ギャンブルに近いのかなと思ってます。半導体って意味じゃ最後のチャンスなんじゃないかなぐらい。期待は絶対したいし、うまくいってほしいですよ。ここはちょっと特殊で、半導体メーカーなんですが、いろんなですね、半導体に関わる企業と、今回はですね、トヨタ自動車とかデンソーですね、そして NTT という半導体を使うメーカーが出資をしてですね、設立したというような会社なんですね。ネットを叩いていただければ、もうこの設立に関していろんな意見が出てくるというか、ほぼですね、ネガティブ系の意見が多いんですが、実際ですね、半導体に関わるエンジニアはどう思ってるかということに関して気になると思うんですね。なので、エンジニアさん何名かにご参集いただいて、なんと議論をしていただいたと。しかもですね、ただのエンジニアではなくてですね、生粋のエンジニアと、例えば、半導体を使ってプログラムを書く仕事をですね、10年以上とか、20年、30年やってるような方々に集まっていただいて、なんと議論をいただくというですね、東洋経済顔負けの企画になってると。こんな企画ですね、おそらく太郎じゃないと難しいということもあると思うんですね。なので、敬意を持ってですね、エンジニアの発言に耳を傾けていただきたいと思います。ということで、行ってみたいと思いますが、本日ですね、チップワンストップさんからスポンサードをいただいています。で、チップワンストップさんも YouTube 動画で、このラピダスの設立に関してですね、解説している動画を作ってるそうなので、そちらもチェックいただければよりですね、理解が深まると思いますので、そちらの動画見ていただいてこっちでもいいですし、いろんな意見を参考にしつつ、皆さんどう考えるのかっていうのをぜひコメントをいただければ幸いでございます。ということで、議論の方に行ってらっしゃい。お題を出していきますので、そこに対して答えていただくのと、自由発言っていうと僕が許可してるみたいな感じでちょっといやらしい言い方なんですけど、好き勝手にですね、思ってるところをぶちまけていただくと。僕も初の試みということで、では早速でございますがよろしくお願いしますということで、今日のお題ですね、ラピダスが発足されましてですね、そもそも半導体というものがですね、注目されてるんですが、中身がよくわからないという方が、日本人でいうと 99% ぐらいかなと。中身がわからないので、僕の半導体の動画も伸びるわけではございますが、実際ですね、最近ですね、昔よりもその半導体の重要性が増しているということで、米中のデカップリングの最大要素にもなっていると。タイミングで日本で新たに半導体の新会社ができまして、実際の現場の方々、半導体に携わる方々が、この設立に対してどのように思っているか、共有いただいて、なかなか半導体というものはクリーンルームという中で作られますので、情報もそもそも出てこないというところなので、オープン議論、上から順に自己紹介をお願いしたいと思ってまして、ご経歴はですね、若干ぼかしを入れつつですね、お願いしてもよろしいでしょうか。僕は半導体の製造とか設計とかには携わったことはないんですけれども、半導体の中でもCPU、プロセッサーが作られた上で動くすぐ上のソフトウェア、OS であるとか開発するとかそういった部門を専門にずっとエンジニアやってきました。今もそんなところで開発していて、CPU 作ってる半導体屋さんとのお付き合いは非常に多くあります。ずっといろんな CPU 作ってきた人たちとたくさん付き合ってきました。国産アーキテクチャの CPU 作りでも付き合ったことがあります。クロート中のクロートという、ありがとうございます。私は IT にもう30年以上ですね。実際最終製品を組み上げる仕事です。最初は通信系の製品であったりとか、工場の製品であったりとか、ガラケーであったりとか、最近では車関係の ECU ですねっていうところの最終製品を組み上げるソフトウェアと。設計ということですか？設計からたくさんのエンジニアの方たちが作ったソフトウェアを一つにまとめることも自分の仕事の一つになりますね。まとめるのでソフトウェアのプログラムを書くみたいなそういうイメージ。はい、そうですね。ですけども、半導体なり、周りの周辺機器というのは制限がありますので、その制限もちゃんと答えながらソフトウェアをバランスよく作り上げていくと。なるほど。好き勝手に作ってても動かないので、パソコンの場合って結構好き勝手作って動くと思うんですけども、組み込み製品っていうのはもう制限がいっぱいあるので、それに合わせてソフトをチューニングしていくっていうのも仕事の一つになりますね。ありがとうございます。半導体が処理できる内容を鑑みて製品を検討していくって、そういうようなイメージでよろしいですか？はい、そうですね。CPU の性能とかメモリーの量とか、通信できる制限とかもあるので、そういうのも配下するとか、バランス取るっていうのも考えて作ってます。素晴らしい。ありがとうございます。
よろしくお願いします。私は、もともとは、どちらかというと半導体ユーザー側ですね。製品のための組み込みのソフトウェア作るところからキャリアとしては入って、結構そのハードに近いところだったんで、ハード側も少し手を出してというところをやってきて、ちょっと職を変えまして、どちらかというとユーザー側から、中身を出す側には変わったというのが今の状況で、広くやっていて、ソフト側で言えば、その半導体に合ったソフトをどうやって書くのかといったツール周りであったりとか、もしくは、いろんなものをかき集めてシステムとして、こういったもの使えるんじゃないですかってこう提案したりとかっていうところまで今やっているような状況です。素晴らしいです。ありがとうございます。私はかれこれ20年以上半導体の設計に絡む仕事をしています。主にはですね、設計ツールですね。半導体設計するために使う EDA ツールってものがあるんですが、それの売る側だったり、時には買う側だったり、いろんな立場で業界を長々と見てきております。現在は売る側でもなく買う側でもなくですね、半導体のエンジニアさんのコミュニティ作りだったり、そういったところでいろいろ動いてる立場でございます。素晴らしい。はい。皆さんの経歴を聞いてる中に本当になんか時間を割いていただいて大変恐縮だなと、もったいないなというような感想が出ちゃいますよね。私は半導体メーカーにいまして、十数年ですね。皆さんに比べたら若干者なんですが、半導体の設計とか検証をやってます。担当しているものは主にデジタルの回路の設計検証なので、今回、ラピダスはロジックの半導体の最先端を目指すということなので、気にはなっています。ありがとうございます。ぼかしも入っているということを前提で視聴者の皆様ご理解いただきたいと思いますが、皆様紹介終わりましたかね。まず率直にラピダス設立について思うところがあれば、端的にでも構いませんし、長くですね、語っていただきたいと思います。もちろんですね、僕はこう思うよみたいなですね、横入りも全然 OK なので、またやってしまうのかと、過去の過ちをまた繰り返してしまうのかというのが第一印象です。またというものは、過去の失敗というものはどういった、失敗と言い切っていいかわからないんですが、どこをフラッシュバックというかですね。一番フラッシュバックしたのは、昔ですね、まだ日本に半導体のファブ持ってる大手メーカーさんが13社いた頃、11社か。半導体理工学研究センターっていうのを作ってですね、通称スタークなんて呼ばれてたんですけども、半導体やってるメンバーみんなで集まって、世界に遅れ取らないように先端をかけていきましょうという半官半民の団体みたいなものがあったんですよね。やっぱ経産省バックアップしててみたいな。結局、なくなってしまって活動終わっちゃったんですけども、その人たちだったり、あとはやっぱり国プロとして、アスカプロジェクトとか、いろいろ半導体、国で先端もの作っていこうっていうプロジェクトは今までに何度となく行われてきていて、やるたんびにお金はそこそこ使うんだけども、結局物にならず、先端に乗っかれずっていうことを繰り返しているので、なるほど。これまたやるのかと。液晶も似たようなことはありませんでしたっけ？そうですよね。液晶も似たようなことありますよね。過去成功したことがないイメージが皆様強いという印象をものすごく受けたんですが、そういうイメージでいいんですかね。そうですね。私はまずそう思いました。特に経産省が主導してっていうところが、またもう今までのパターンだねというところですよ。僕の動画経産省も見てるんで、ちょっと、盗みたくはない。いいんですが、ではその過去ですね、経産省が絡むとなぜいけなかったかみたいな、あくまで第三者のご意見として何かあればお伝えいただきたいと思うんですが、いかがでしょうか。経産省は絡む絡まないにかかわらず、あんまりこういう合唱連合っていい印象ないですよね。なんでなんですかね。なかなかないですよね。結局ダメだから絡んでくるというか、うまくいってたらうまくやってるんですよね。会社が勝手にね。うまくいってないところを国が無理やりなんとかうまく持ってかせましょうみたいな変な思惑で経産省登場みたいなパターンが多いですよね。さっき言ってたディスプレイなんかでもそういうのありましたしね。メモリーでもあったし。一方で、これは僕のあくまで意見なんですが、半導体ビジネスというものはですね、素人意見で恐縮なんですが、TSMC、サムスン、インテル以外はですね、利益が出ないようなビジネス構造になっておりまして、国のお金を使わないとなかなか成功しないという側面もあるんですが、そこを鑑みていかがお思いでしょうか。ファブビジネス、ファウンドリビジネスっていう意味で言うと、巨額のお金をどれだけ投入できたかの勝負になっちゃうので、そういう超巨大企業しか利益が出ないっていうのはその通りだと思います。そういう意味で言うと、やっぱりみんな言ってますけど、今回ラピダス立ち上げの時に国が出す額っていうのは相当少ないですよねというのがありますね。ただ、いろんな記事を見てみるとですね、5兆円必要であるというような内容も出てくるんですが、もし仮に5兆円ついたとして、そもそも道として、そのファウンダリービジネスをやっていくのが、日本の
国として正しいのか、正しくないのかって、一つ割り切るっていう二者択一っていうのは難しいと思うんですが、ご意見があれば、ライターさん以外でもぶつけていただきたいと思いますが、いかがでしょう。ソフトウェアの方正ですけども、正直心の中では皆さんのおっしゃってるネガティブの面があるんですけども、今回ラピダス立ち上げるのに、ちょっといろいろ記事読ませてもらって、技術として2ナノプロセス目指すよっていうのは、看板的にはすごいいいなと思うんですよね。さらに商売として少量多品種の商売をしていくと言ってるんです。これもすごくいいなと思うんですよね。ただ、背景がなんか日米安保絡みであったりとか、IBM の技術移転先探しであったりとか、経産省絡んでるからっていうところでなんかネガティブな発想になってくるとは思うんですけど、基本賛成なんですね、僕ラピダス立ち上げ。それはなぜかというと、過去は半導体ベンダーとかメーカーばかりの出資でやってたけど、今回トヨタとか NTT とかデンソーとか、製品やサービスを提供する企業さんが入ってきたっていうところは結構期待値なんですよね。この人たちが出てきたりすれば、製品群でこうしようとかサービス群をこうしていきたいから、この半導体を作っていこうみたいな話になるんじゃないかなっていうふうに思ってます。なんか以前は技術ばっかり極めてた感じだったんで、商売にならなかったかなとか、あとは為替の問題もありましたけど、その辺がうまく進んでいくといいなと思うので、すぐ挑戦して進まないのかな。ただちょっとお金スタートは少ないなとは思いますけどね。っていうのはちょっと期待値として僕はソフトウェアとしては持ってます。市場性が思ってる自動車メーカーですとか通信機器メーカーですね。意見も取り入れながら、しっかりビジネスとしてハンドリングできる側面が含まれているのではないかと。ここでトヨタが半導体だけジャスティンタイムできてないので、やりたいんじゃないかなと思ってるんだかなと思ってて。なるほど。そうですね。半導体だけ超納期というか納期コントロールが難しいの。難しいってなってるんで、そういうのができるようになったらまた日本は強くなるのかなっていうのはちょっと期待するところでありましたね。他の方ご意見どうでしょう。白熊です。ちょっと極論なのかもしれないですけど、僕もラピダス、明るい面という意味では、本音が入ったなっていうところがあって、立ち上げの時に経済安全保障とか出てるんですね。それって僕はもともとこの半導体の戦略ってビジネス的に多分もう成り立たないっていうのは事実で、今回の正直プラスになるかマイナスになるかっていうと、ギャンブルに近いのかなと思ってます。ただ一方で、これ農業とかと多分一緒だと思っていて、すべての産業のその基盤になってるので、農業も怒られるかもしれないですけど、ある意味この補助金付けの部分ってあると思うんですけれども、それって国として、国なのかその国々の連合なのかわかんないですけど、そういったところできちんとこう成り立たせていくための重要な産業だからやってると思っていて、半導体もその辺やっとこう本音を出してきたかなっていう意味では、立ち上げの理念としてはいいのかなと思ってますで、なので、ぜひ頑張ってやってほしいなというところがある一方で、ちょっと立ち上げの時のお金、その辺に比べるとやっぱり桁少ないんじゃないかなっていうのは正直。ありがとうございます。実際ですね、デカップリングも起こってるわけでございまして、やはりですね、米国がトラスティッドファブと言われるファブをですね、確保している側面からですね、皆さんよくわかると思うんですけど、視聴者向けの発言としてですね、例えば F35 に乗ってる半導体は、米国、要するに国防省が認可した半導体ファブで作られた半導体でないと F35 に使われてはいけないというような、簡単に言うとそういったルールを敷いているわけでございまして、そういった半導体をですね、中国側に取られるわけには、米国はいかないということで、今デカップリングが進んでいくと。かつ、これはあくまで僕の意見ではございますが、そのデカップリングがもう軍事と絡んでるわけでございまして、今後解消されることはないと僕は個人的には思ってるんですね。白熊さんの話に戻りますが、やっぱり国としてですね、その安全保障上ですね、ウクライナの問題もありましたし、半導体というキーファクターをですね、国として税金を使ってでもですね、残しておいた方がいいよねというような側面がおそらく見えるんじゃないかというご発言だったと思います。なるほどと、そういった国防の面もね、もちろん今後重要になってくるとありがとうございます。ということで、鏡さんそうですね。半導体メーカーさんからして、僕のあくまで一意見もありましたし、国防というところも出ましたし、ただ、その半導体ビジネス実際にやられてますから、半導体を作っていくだけで700億円っていうのは少なすぎるだろうみたいな、そうですね。かなというところはあるんですが、そこに対してのご意見でも結構ですし、他にあればというところでございますが、どうでしょう。そうですね。それでもファブ立ち上げるっていうのであれば、まずは予算どんとつけないとダメですよっていうのはありますけど、それはそれとして、そもそも日本にそういう先端ファブを立ち上げる意義っていうと、やっぱり先ほどおっしゃったような経済安全保障だとか、地政学的な話になってくると思うんですけど、私はちょっとその辺は割と楽観的に考えていて、今対立が深まっています。で、西側諸国とどっちかという権威主義国家ですね、の戦いにはなってるんですが、今ファブ、最先端ファブ、どちら側が持ってるかっていうと、西側で持ってるので、あとは、なかなかリスク、確かに台湾はリスクが高いとはいえども、あとはまだインテルも、アメリカで最先端プロセス立ち上げるとちょっと苦戦はしてるみたいですけど頑張ってますし、韓国もありますし、っていうと、で、今、その TSMC だとかサムスンだとか、そういうでかいところがファブやって甘い汁を吸っているみたいな、そういうイメージもあるかもしれないんですけど、ファブだけじゃ半導体ビジネスって成り立たないんですよね。ファブに納入する製造装置っていうのもあるし、我々の設計の部分野であると、設計ツールっていうのも今アメ
メリカが独占保護してますけど、そういうのがないと作れないっていうのもありますし、各国、いろんな国の最先端の技術を集めて最終的に半導体になっているので、少数がなんか甘い汁を吸ってるっていうよりは割ともう全世界でもうみんなヒーヒー言ってしんどい思いして半導体作られてるっていうのが率直なところなんだと思うので、私が楽観的だって言ってるのは、まあそういう全世界の力合わせないとできないものなんで、世界から孤立する今のロシアとか孤立した人たちと国がまあ勝手に転げ落ちていくような世界なんじゃないかなと個人的には思ってます。材料なんかでも日本が大事な供給を果たしてるもんね、今でもね。そうですね。もう国内、日本の企業はシェアナンバーワンっていう、シェアナンバーワンどころか 100% っていう部分もありますしね。なので、難しいな。ごめんなさい。まあ、もうすぐ。いや、とんでもないです。伝わったかと思いますので、要するに全世界に技術が散らばってるので、安全保障で見ると、独占は難しいだろうというようなご意見、今後もそれが続いていくのかなという。そうですね。私はそう思いますね。あと、そのラフィダスに関しては、国防寄りの話にかなり振ってしまったんですが、予算はもうちょっと欲しいかなというところは支持しているというところですかね。僕一つ思ったんですけど、はい。新しい会社設立しなきゃいけなかったんですかね。例えば、現在あるところに同じだけのお金突っ込んで、TSMC とかサムスンなんかでも別に合弁会社でも何でもなく単一の企業じゃないですか、もともと。国の補助金があったとしても。それって一社ここに突っ込むとかっていうのでダメだったんですかね。僕なんかそれがずっと最初から気になってました。なるほど。台湾だったら TSMC、韓国だったらサムスンっていうのが一個巨大なものとしてありますけど、日本ってそれがないですから。もうすでにもうなくなっちゃったから。またその決め打ちにしちゃったら選ばれなかった企業から不満が出ちゃうし。そこは抑えないと。でも多分そういう部分で、ね、今まではうまくいってなかった部分ってあると思うんですよね、なんか。いやでも結局、白熊さん言ってたような裏の目的があって、裏っていうか、やっと本音を出してきてましたけど、そこな気がしますけどね、本当にビジネスするつもりはないんだと思いますよ。もともと国のためになんとかやんなきゃいけないんだからって言って、無理やり大手の会社に声かけて、とりあえず10億ずつ出してよ。そのパターンなんじゃないかなって気がしますけどね。にしては顔になっている会長、社長は超有名人じゃないですか。そうですね。そうですね。だから僕期待しちゃったんですけどね。その筋の有名人なので。本気度があるような。顔名であると。っていうのをちょっと期待値としてはあったんですけどね。名前的にね。もう、その人たちが声かけると多くの人が集まるんじゃないかなっていう。てかそうなってほしいっていう願望もあるんですよ。願望もありますね。はい。ソフトウェアなので、こういういい製品作りたいとか、サービス作りたいってまとめてる側としては、やっぱりいいチップがないと組み上がんないっていうのは実際あるので、それが国内で手に入って開催できることができたらすごい嬉しいし、なんかできた製品が日本中の人が喜んで世界に輸出できていくのかなっていうところがあるのかなっていうのはすごい期待しちゃうところですね。そうですね。皆様の意見、本当に聞くとですね、うなずいてしまうという感じはありますが、最初にご発言されたライターさんは各ご意見を出していただいてですね、どう思うかというところも一つ最後聞いてみたいと思うんですが、いかがでしょうか。頑張ってほしいんですよね。やっぱり日本、半導体。頑張ってほしいんですけども、なんかやっぱ本音と建前の部分があって、本音で言うとビジネスでは勝つのなかなか難しいんじゃないかなと。ファンドリービジネスって言ったら特に難しい気がしていて、そこ無理に高らかになんか言う必要なくって、白駒さん言ってたみたいに国を守るために必要なんでお金を投じてこういうことやりますよってはっきり言った上で、どこに軸足を置いていくかっていうのをもうちょい明確にしてほしいですよね。いまいちファンドリーをやりたいのか、先端のチップを作りたいのか、なんかその辺のところがはっきりしてないというか見えてこない気がしますね。ビジョンが曖昧さが残るのではないかという感じですかね。はい。ライターさんに聞きたかったんですけど、自分の中で半導体、日本が衰退したのって、円高がずっと続いちゃったからって自分思ってるところは一番大きいのかなと思うけど、このまま今円安のまま日米が手を組んでこのバランスを5年も10年も続けてた場合って勝てたりとかしないんですかね。いや、競争とかね。そう、レートの話も非常に大きいと思うんですけども、一番大きいのは僕はもうスマホに乗り遅れちゃった、あそこが分かれ目だった気がしてて、それまで、まだ携帯で強い時はバンバンチップ作ってたんですよね。柔軟車もあって。だから45ナノ、32ナノぐらいまではなんとか頑張ってたんですけど、その頃ちょうどスマホが台頭してきて、一気にスマホ持ってかれて、要はキラーアプリを失っちゃった半導体としての。市場を失ったと。ここがすごい大きい気がしてて、だから今からスマホのアプリケーションプロセッサー、日本でいいもの作るっても多分難しくって、次に選んであればやっぱり車とかそっちの方になると思うんですけど、スマホに代わるもっと大量製品の何かってことですね。だからそれがない限りはやっぱり難しいですよね。難しいんじゃないかなと思いますね。まさにトヨタ NTT の出番になってくるんじゃないのというところですね。そういう人たちが
出てきたっていうのは明るいですよね。確かにね。おっしゃる通り。NTT の社長さんは、なんか XR デバイスに使いたいっていうお話をされてましたね。ありましたね。はい。すいません。ちょっと XR デバイスまではちょっと調べきれてないんですが、僕の方で。デバイスに使うビジョンも各上位レイヤーが持ってるっていうところは明るい材料かもしれないです。ちょっと次の質問に行きたいとは思ってるんですが、言い残したことがあればいただきたいと思いますが、よろしいでしょうか。大丈夫ですかね。ありがとうございます。では続いてですね、質問が悪ければ太郎悪いぞということをですね、クロートの皆様からぜひおっしゃっていただきたいんですが、一つはですね、前工程に結構注力しているというところが僕の中でありまして、パッケージング技術等がですね、今結構光を浴びている中ですね、前工程だけでいいのかというような意見も多分出てくると思うんですが、そこに関してご意見が各ご担当者様ですね、お持ちであればよろしくお願いしますと。この中にそういう専門の人が誰もいないとは思うんですが、ただ、そうですね、前工程だけではなくて、今やっぱり AMD の CPU とかもチップレット構造になっているので、そうですね、後工程、組み立て工程っていうのも重要にはなってきます。そこに日本が注力するかどうかっていうのはまた別の話だと思いますが、皆さんどう思います？というのも意見を求めたのがですね、後工程の材料等で日本が結構強いわけですよね。装置等でですね。なので、皆さん、もし、そうですね、ちょっと後工程領域ではないので、なかなか専門領域に一気に行っちゃうんで、ちょっと質問が良くなかったかもしれないですね。太郎さんが一番詳しいかもしれないですね。失礼しました。では続いてですね、IBM という会社の技術を導入していくという話がありますが、これに関して皆さんご意見があれば頂戴したいなというふうに思ってますが、いかがでしょうか。白熊ですけど、素人なんで、違ってたら言ってくださいなんですが、これ IBM が出てきたのって、やっぱりちょっと IBM も今浮いてるからなのかなっていうのが正直な感想で、どこにもつけないところでこの国策のところで入ってきた感は僕は少し感じたんですけど、皆さんそのあたりどうですか？なんとなくそんな感じはした僕も。なんで IBM なんだろうと思った時に。そうですね。で、やっぱ印象として IBM って今先ほど出たようなそのキラーアプリじゃないですけど、そういうとこ捕まえられてない企業なのかなっていうのがあって、なので、やっぱりこういう取り組みの時にどうしてもそういうメンバーが入ってきちゃうっていうのはよくある話だと思うんですけど、ところがやっぱ影として見えてしまう部分にもちょっと見えてますと思いますね。なんか僕が言わせたいみたいな感じになっちゃいましたね。ごめんなさい。今のことは率直にですね、皆さんどう感じてるのかなと思ったので、投げかけまして、白熊さんありがとうございますと。言い方変えると IBM 含めて、負け組連合とまではいかないけど、でもそういうニュアンスはあるかもしれないですよね。僕はちょっと感じました。なるほど。いやー、ぐさっときますね。でも事実、構図を見るとそうですよね。なるほど。他ご意見あればいかがでしょうか。負け組連合ですよね。ただ、とはいえIBM は長年なんとか頑張って火を消さずにここまでやってきたのも事実なのかなってところで、彼らの技術が実際どこまでいけてるのかっていうのがすごい知りたいですよね。あんまり出てこないのでよくわかんないですね、そこ。技術詳細を知りたいわけですね。これ確かにちょっと思うんですけど、昔って日本って KMD さん半導体のそういう合弁的なことやった時って、メーカーが一番いいエンジンは出さないで、どっちかっていうとそうじゃないと出してやったみたいな話があったじゃないですか、ずっと。僕は聞いたことがございます。それって昔はでもバチバチで戦ってたじゃないですか、みんなに国内の半導体メーカー同士が。今ってそういう状況がもうなくなってる状況ですよね、多分あんまり。ですよね。バチバチに戦えない状況ぐらいまでなんかなってしまってるっていうことかもしれないけど、その状況だったら逆に一番優秀な人だけが出てきて集まって取り組むってことってあり得るんですかね。そうなったらもしかしたらいいかもしれないですよね。今の話でちょっと思い出すのが、昔桜チップってスマートフォンのアプリケーションプロセッサークアルコムにやられちゃったんで、対抗しようって言って、携帯チップみんなで作りましょうプロジェクトがありましたけど、あの時はもうすでに日本負け組になってたんで、今の話で言うと優秀な人たち集めることも可能だったんでしょうけども、あの時はなんか全然うまくいかなかったって聞いて。でもそれでもまだほら、携帯負けてるけど他のやつがあるから、結構優秀な人はだから社内の他のプロジェクトをこれから先なる車とかそっちに行ってるから多分集まんなかったんじゃないかと思うんですよね。なるほどなるほど。そっからさらに10年以上経った今だったらなんか、それでいい目がないか出ないかなっていう期待はちょっとあるんですけどね、僕の中には。そうですね、当時よりは期待があるのかもしれないですね、確かに。悪く言うと当時よりは負けてるから。
だから系はビジネスモデルで負けたじゃないですか。事実じゃなくて。そう。だからそこも多分反省してるはずなんですよ。みんな知らないわけがないので。ですね。そこもセットになってみんな振り返ると期待しちゃうんですけどね。個人的にはずっと一社にお金投げてほしいなとかと思ってるのは、集まるとどうしても本当に一番いいエンジニアを本当に出してきて集まるのかなっていう疑問がついあって、やっぱりもともとね、所属が違ったら、もともとお互い敵なわけじゃないですか。そういう意味ではどこまで本音で話できるかとか、どこまで全部フロープにできるかっていうのはやっぱすごい疑問で、だったら、もしかするともう時間経ってかなりみんな、どこの一社選んでもなんか厳しい状況だから難しいのかもしれないけど、例えばルネサスにたくさんお金みんなが突っ込むとか、そんなんした方がいいんじゃないかなっていうふうにちょっと僕はもうずっと思ってますね、やっぱり。そのコミュニケーションの壁が、コミュニケーションの壁は、あれはもちろん、かもしれない普。段から仕事してるって意味もあるかもしれないけど、別会社の人だから手の内を明かせないっていうこともあるかもしれないし、これはマネージメント領域になってくるので、おそらくですけど、そこがうまくいくのかというところですよね。すごいおっしゃられたいことは理解できます。ありがとうございます。ということで、今の観点、IBM という話からいろいろ派生いただいて、ご意見頂戴しましてありがとうございますと。今後ですね、これちょっとですね、収集が難しいところはあるんですけど、最初の話の中から、やっぱ期待したいところが見え隠れしてたなっていうところもあったと思うんですが、そのラピッダスに期待すべきところと、もしくはこういうやり方がいいんじゃないかなというようなご意見があれば、最後、もうあと20分切りましたので、ご発言を求めたいと思いますが、いかがでしょうか。ソフトウェアが先に喋っちゃうから、僕半導体の方のところわかんないですけど。お願いします、加藤正さん。まとめる側からすると、やっぱりできるだけ研修が増えると大変なんで、作るのが大変っていうより、テストするのが大変っていう思いがすごくありますと。なので、先ほど出てたトヨタとか NTT などの製品とかサービス提供してるところから本当に半導体プロセスのところがよくわかってる人たちにも参加しながら、なんかビジョン形成するとものすごくタクトの短い時間でいいものを付け上げる、なんか大きいプロセスっていうのが成立するような議論が国内でできないのかなっていうところが、ちょっと私期待するところであるんです。エコシステムというのもちょっと違うんですけどね。なんか今、標準化というか、実際に現場で使うときに使いやすいというか、数の少ない企画みたいなものですかね。企画的なものかもしれないですよね。っていうのと、プロセス的なものもかもしれないですね。なんかそういうのから議論できていくと嬉しいなとかって思いますね。それが多分どっかで消えるんであれば、インターフェースの部分ですよね。ところをちゃんと定義した企画になっていくのかなとは思うんですけど、そういう議論がスタートして、本当の技術がみんなの目指している少量多品種の商売がやるんだっていうなら、なんか夢でもないのかなとは思ってたんですよね。商売としても、大儲けはできないかもしれないけど、大きい少量になるのかなっていうところが、入り口として思うところでした。はい。素晴らしいご意見だと思います。やっぱり標準化ですとか企画化に弱い側面が結構ございますので、弱いというのはヨーロッパと比較してになるんですが、そこで企画をまとめ上げれると、そして現場も含め、プロセスも含め、できればまあ最高だよねっていうのは、誰も反論ができないと思いますが、やっぱりね、意見として非常に貴重であるというふうに思います。ありがとうございます。では、どうですか？鏡さん、いかがですかね？そう、出雲さんがここにリソース全投入するのがいいんじゃないっていうお話をされてましたけど、私はなんか種をまく方にも、そこはもう薄く広くでいいと思うので、注力してほしいなと思います。そうですね。未来は不確実性が高いので、その経産省も通信というところにフォーカスを当ててる部分もあり、ビジョンがあるものの何が当たるかわからんということで、種をまくというご意見も尊重したいと思います。ありがとうございます。かなり議論は煮詰まってきましたが、他ご意見があれば、ぜひいただきたいと思います。白熊です。今回のそのアプリケーション分野って、ちょっといろいろあると思うんですけど、今から通信、特にスマホのところに入ろうっていうのは多分考えてないと思っていて、で、そうするとアプリケーション分野で今日本が残ってるというか強いところって、結局車載、車関係と、あと産業機械だと僕は思ってるんですけれども、ちょっとそのあたりのそのアプリケーション側、使う側の人たち、今回は例えばトヨタ、デンソーとか入ってますけれども、そのあたりと、やっぱりきちんと整合して、難しいかもしれないです。使わせる約束ではないですけれども、今お金があって儲かってるところに使っていってもらって、で、その先、次のアプリケーションを考える人に乗らないと、やっぱり厳しいのかなというのが思いと、個人的にはぜひそこにみんな乗っかってもらって成功してもらいたいなというのはありますが、そのあたり一番感じるところです。ありがとうございます。当時ですね、お話ししたとき、結構ネガティブなお話も多かったイメージがあるんですが、反面、期待も皆さんされてるんだなっていうところが、今日の収穫ですね。ありがとうございます。期待はありますよね。やっぱり今のままに思ってる人なんて誰もいないと思うもん。
は絶対したいし、うまくいってほしいですよ。まあそれをだから、過去うまくいかなかったこと含めて、何がうまくいかなかったのかってことを含めてもう一回考えて、成功に見ていってほしいなというふうには思ってますよね、やっぱり。自分がガラケーとか作ってる時代ってみんな夢見て入ってくる若者多かったので、ああ、そうなんですね。そういう夢見てくる若者たちのためにも成功していけないっていうね。今、変にリアリティがありますからね。これはあくまで僕の意見なんですけど、情報が結構フラット化しちゃって、入る前から分かった気になってるみたいな若者が非常に多いようなイメージなんですよね。そうですね。で、やっぱり負けてるみたいなイメージがあるんですけど、まだまだ強いところって非常に多いですし、それがなかなかフォーカスされないっていうのが寂しいところですよね。ただ、片松さんが言われたように、なんかその道しるべみたいな、ラピダスが本当に成功したみたいな感じになると、よりいいよねっていうのは本当に僕もそう思いますね。ありがとうございます。最後、ライターさんから始まりましたから、最後、締めていただきたいと思いますが、最後、ご意見があればいかがでしょうか。皆さん言ってる通り、期待するところはやっぱり大きいんですけど、これでも本当に半導体って意味じゃ最後のチャンスなんじゃないかなぐらい私は思ってまして、これこけたらもう多分再起不能というか、こんなチャンスがそもそも現れると思ってなかったので、これもなんか外圧とかいろんな政治的な要因とかあって生まれた話だと思いますけども、このまま死んでいってしまうと思ってた業界に、ふわっとこう、なんか天使が舞い降りた感じにあるので、なるほど。あ、そういうイメージなんです。そうですね。死ぬまでいかないけど、弱ったままの状態はもうなんかどうなるんだろうってのはありましたよね。確かに政府も向いてますからね、半導体に。その全然全く向かれないよりは幸せな話ではありますよね。そうですよね。そうか。素晴らしいです。政府も GDP2% ぐらい半導体に突っ込んでくれるといいですよね。軍事予算のところから今来てると思うんですけど、まあ年間10 1兆円ぐらい。同じぐらい重要じゃないんですかね。そうですよね。経済おっしゃる通りです。そうですね。もう、どうぞどうぞどうぞ。それぐらいの看板、できるできない別として、そこからスタートしてくれると、おーって盛り上がってきますね。それと一言だけで盛り上がりそうですよね。キャッチコピーみたいなのあるところからでみんな動き出すんで。ああ、そうですね。日本人っていうのは、一つ道しるべがあるとみんなそこに、やっぱり正直というかですね、軸があるとみんなそっち向きますからね。浮くので、ぜひちょっとそういう発信もしつつ、行って成功したいですね。なるほど。これは本当に本音が皆さんの中から垣間見えたなとは思うんですが、やっぱり製造業というのは日本資源がない国でございますので、付加価値をつけて輸出していくしかですね、なかなか国として相対的に潤うことはないと僕は思ってますので、まさにその 2% ぐらいつけてですね、やっていってほしいと。経産省の予算が1兆円ですので、なかなかこれも寂しいなというところは個人的にも思ってますので、完全同意というところ。はい、ありがとうございます。ということで、本当に本音でですね、語っていただきましてありがとうございまして、いや、まだまだ俺こういうこと言い残したいんだけどみたいなところがあれば最後いただきたいと思いますし、なければこちらにて閉会をさせていただきたいと思うんですが。いかがでございます。1年後どうなってるか見ながらまた話したいですね。ありがとうございます。そう言っていただけると、僕も初の試みでですね、前向きにご検討いただけるという裏返しでもあると思いますので、1年後ですね、また集まって、いやー、あの時ああいうふうに議論したけど、実際こういったかみたいなところができれば、なおいいかなと思いますし、他のですね、例えばパッケージに詳しい人を参加してもらったりとか、もうちょっとエンジニアの範囲を広げて今度はやりたいと思いますが、いかがでしょう？そうですね。製造とかプロセスエンジニアの方とかの話聞きたいですね。結構、今回ラピダスボロカス言われてますけど、実際のところ反論したるみたいな人がいれば、すごく。ありがとうございます、鏡さん。他どうでしょう？今のご意見に対して。いいと思います。ありがとうございます。賛成します。でしたら、来年ですね、皆さんと顔合わせさせていただきたいと思います。来年というかですね、もうちょっと早い時期になるかもしれないですよね。まだその全容が分かっておりませんので、これだけメディアを賑わせてるっていうところもあると思いますので、全容が分かってきたらまた皆さんのご意見も変わってくると思いますので、そこでも機会を作ってやっていきたいと思っておりますと。非常に貴重なお時間をいただきまして、皆さんありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございました。ということで、また皆さんお会いしましょう。
いかがでしたでしょうかということで、ラピダス設立ですね。現場エンジニアの声、業界クロートがどう感じているか以上でございます。お疲れ様でございました。もう設立からですね、間もなく対談企画を打っておりますので、情報鮮度に関してはご留意いただきたいということと、本当の現場の歴戦の戦士がですね、この場に来ていただいて話いただけるっていうレアなケースというかですね、そういったエンジニアに尊敬の念を持ってですね、ぜひコメントもいただきたいと思います。で絶対的にですね、誹謗中傷は受け付けておりませんので、見つけ次第削除させていただくという対応をさせていただきたいと思います。ご自身の意見ということであれば、ぜひ書いていただきたいと思いますと。ということで、今回は半導体会でございましたが、工作機械 FA ですね、装置ですとか、現場、動体、自動車、電子電気、いろんなですね、製造業に関連したトピックをいつも取り扱っております。製造業に関連した仕事の方、製造業が好きな方、そしてものづくり太郎に興味を持っていただいた方は、ぜひチャンネル登録いただいて応援をいただきたいのと、本日ですね、来週、セミコンジャパンがあるということで、僕、セミアンバサダーになっておりまして、ノベリティを用意させていただきましてですね、これ見てください。プリングルスを用意させていただいてですね、なんと、このサングラスデザイン、ちょっと開けようか、今。開かねえ。開いた。ということで、このものづくり太郎プリングルスを提供させていただきたいと思います。とりあえず2日目配るんで、ぜひ来てください。ここに多分載ってると思う。どこで配るかっていうのは。これプレゼントさせていただきますんで、ね、みんなで一緒にセミコンを盛り上げていきたいと思います。会いましょう。で、最後ですね。ということで、次回でございますが、次回の前にスポンサー動画でございます。どうぞ。スポンサータイムでございます。一つから発注できる段ボールはアース段ボールでございます。なんと標準品が2000種類もあるし、オーダーメイドもできるし、販売も0円からとなっております。アース段ボールでチェック。はい、次回は半導体デカッピング、もしくはモーターの製造工程ということで、前者はですね、ラピダスの議論の中にもありましたが、安全保障の要因からですね、デカッピングが進むだろうということは僕予想してますので、じゃあ、なぜそう言えるのかっていうことをですね、細かく分析した動画を出そうと思ってます。もしくはですね、EV 界第3弾ということで、モーターの製造工程をね、開始させていただきたいと思いますので、こちらもどうぞよろしくお願いします。ということで、セミコンで会いましょう！来週ですから。そして会えない方は動画で引き続きよろしくお願いします。じゃあね、バイバイ。ありがとうございました。今日の千葉ちゃんの一言。本日も最後までご覧いただきありがとうございました。初めての対談企画ということでいかがでしたでしょうか。刺激になった方やエンジニアの方々にぜひいいねマークたくさんお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。